特集は深谷市出身の実業家渋沢栄一ゆかりの場所を訪ねるシリーズです。渋沢が土地開発に関わり、関東有数の観光地にまで発展した箱根を巡ります。神奈川県箱根町にある大涌谷、およそ3000年前の箱根山の火山活動で生まれたこのエリアは、箱根の代表的な観光スポットになっています。自然が豊かで多くの温泉宿があることから、箱根は都心から一番近い観光地として人気が集まり、季節を問わず多くの人が訪れています。そんな箱根の観光業発展には渋沢も関わりがあります。地元で温泉事業を手掛ける箱根温泉供給株式会社、さまざまな温泉施設にお湯を供給するだけでなく、利用客の誘致など主に奥箱根の土地開発を行っています。箱根温泉供給株式会社の前身は仙石原にあった香木社です。羊毛生産に目をつけた渋沢が明治12年1879年に実業家の増田隆らとともに設立し、700ヘクタール以上の敷地に牧場を整備しました。牧畜のほかに牛乳やバターなどの乳製品、さらには牛肉の販売も開始します。当時は珍しく、秘書のためこの地に訪れた外国人らが買い求めました。香木社は明治37年、1904年に営業を中止します。しかし周辺の交通が整備され、大涌谷の温泉を利用した土地の再開発が計画されたこともあり、昭和5年1930年に渋沢を含めた香木社の関係者が発起人となって、箱根温泉供給株式会社が設立されました。大涌谷温泉の整備が始まります。箱根温泉供給株式会社は奥箱根の地域に立つ宿に温泉を供給、その結果利用客が増え、現在の奥箱根周辺の観光業が栄えるきっかけを作りました。渋沢らが行った大涌谷温泉の整備、このプロジェクトに大きく関わり協力した温泉旅館があります。それが仙郷楼。明治初期に大涌谷で温泉を開発、そこからお湯を引き湯治場として営業したのが始まりで、150年以上続く歴史ある温泉旅館です。箱根温泉供給株式会社との関わりは深く、当時大涌谷の温泉券を所有していた仙郷楼は、同じく温泉券を所有していた施設とともに箱根温泉供給株式会社に温泉配管設備などの出資を行い、会社設立に協力しました。仙郷楼は山形有朋や大倉喜八郎といった政財界人や多くの文学者に利用され、渋沢も訪れました。温泉は白く濁った白濁湯が特徴で、関節の痛みや冷え性に効能があります。露天風呂の温泉に浸かりながら、箱根の四季折々の景色を楽しむことができます。渋沢が地域発展を目指し土地開発を行った箱根、今では年間およそ2000万人が訪れる関東有数の観光地となっています。